はい、お晩でございます。佐渡伊藤酒店晩酌一期一会です。今夜も佐渡島からお送りします。はい、7月の13日土曜日が明けて日曜日になりそうです。今日は昨日からのその明け、禁酒、違うな、休館日明けの、今2日目、今日はこの奈良の水流の特別純米酒をやっております。この水色のぐるぐる巻きっていうの初めて見まして、なんちゅうかなんかこうちょっとこうインパクトが薄いというか、ここにあるぐるぐる巻きだとエビ茶色、それから青、黄色、それからこの水色ぐらいがあるかな。まあエビ茶色のは肝と作りだと思うんですけど、あとは即場元で作った酒で、普通のまあ 65% ぐらいの純米酒と、これが特別純米酒 60%、 あとは純米吟醸になると黄色のぐるぐる巻きがあるみたいですけど、この水色をこのカンタロ君で関して飲んだんです、飲んどるんですよ。すごくなんかこう柔らかいというか、ここの酒にしてはこう意外と柔らかいで、こうなんかやっぱり特別純米酒となると、まあいい香りもちょっとしてくるような、そんな感じがします。まあ、柔らかいっていうのは、まあ、28年度の酒ということで、まあ、2年ぐらいは寝かしてあるんでしょうということで、うん、2年ちょっとぐらいなんだかな。柔らかさがあって、まあ普通の日本食というか、どんな料理でも合いそうな感じがあるんだけど、逆にこうなんかこうちょっと強烈な洋食とか、あの中華とか、そういうものにはなんか負けてしまいそうなような気がするぐらい、なんかこうちょっとここの酒にしてはなんかおとなしそうな感じがします。まあ今夕飯食べ終わって風呂入って、で今日は土曜日はちょっと涼しいもんで、あ、いい感じで関して飲んどるわけですけど、まあこの酒は何だろう、そのまま飲んどってもこうすいすい気兼ねなくどんどん飲め、どんどんしても大したことは飲めんだけど、飲んでいけそうな、飲めていけそうな、そんな感じです。もう少し寝かしてみた方が面白いのかなとも思いながら、あと3年ぐらい寝かしたらどうなるかっていうこともやってみようかと思います。はい、奈良の水流特別純米酒水流ってやつです。28酒造年度と書いてあります、後ろに。こういうやつです。税込みで2700円なら、これはもう絶対のお得の酒、お得な酒です。まあ新潟にはそんなこんな安い酒ねえだろうなと思うぐらいなんですけど、どうでしょうか、皆さん検討してみてください。はい、以上佐渡伊藤酒店晩酌一期一会でした。はい。